ドア閉まります。日暮里上野方面ご利用のお客様に繰り返しご案内します。日暮里上野方面の電車、本日日暮里駅のホーム悪福工事の影響で17時40分頃まで上野駅の電車がございません。日暮里上野方面ご利用のお客様、振り替え乗車をご利用ください。千代田線、日比谷線、東武線、つくばエクスプレス線に振り替え乗車を行っております。日暮里上野方面ご利用のお客様、振り替え乗車をご利用ください。